あいつは多分今今日もさっき知ってとか言いながらシャワー見てる時にテレパシーあの伊藤リアルとしてたんですけど、お前は今お前に絶対風吹いてて、お前に JPSA の JPS あのお前グラウンドチャンピオン4年連続ぐらいでユーグラウンドチャンピオンになれるよって言ってやったんだよね。お前なれるよって、お前俺に会いに来た方がいいよって言ったんですね。そしてなんか会いに行きたいですとか言ってさ言ってたね。もう絶対 あのオリンピックにサーフィンとスケートボードしたら俺だしね、ケリーとかだってそれで感謝してよ、俺とサーフィンしてる人ミックとかみんなしてくれてるから、うん、ほんとお前 俺に会って俺の気を浴びた方がいいよみたいな。俺はそういう人だからね、みんなみんな俺のオーラを浴びたいんだよね、大きいとかだけど当てられちゃうんだよね。当てられるって木に当てられるって言うんだけど、あの当てられるってやつは弱さが出ちゃうんだよね。でそいつの自分が出ちゃうんですよね。で悪いやつは悪くなっちゃうわけよ、腐っちゃうやつは腐っちゃうのねだからあの YouTube 見せてわかるでしょ。であと、まあ、そいつらの心を聞いた時にわかると思うんですよ。あっこいつ腐っちゃってるなみたいなさね、すごい、あそれ木に当てられるって言うんですよね。気持ち悪くなっちゃうやつ気持ち悪くなっちゃうし、俺に会った時に話せなくなっちゃうやつは話せなくなっちゃうんですよ。こいついつも喋るのになみたいなさ、ね、そういうの木に当てられたって言うんですよね。で悪いのが出ちゃうんですよ、悪いやつは悪いのが出ちゃうんですよ。でも出た方がいいという人もいるんだけどね。あとね、なんかねニキビができる人がいたり吹き出物ね、病気が治る人もいるんですよ。それでね、病気が治る、うん、俺に会って病気が治ったっていう人もいっぱいいるんですよ。本当に治るっていう